台風が日本本土を避ける理由は何なのか。偏西風がこれまでより強いのか。その原因は北極周りの風の蛇行派のルートが変わったことによるのか。素人考えでは中国のメガソーラーによる余剰熱で上昇気流が起き、それが中国ベトナムに台風を引きつけ、その上昇気流は上に上がった、周りに広がるから、それが偏西風となってそれを強くする。日本に向かう台風はそれでみんな東に流される。ぜひ専門家の意見を聞きたい。台風も強力となっているから、一歩間違えば日本も中国のような大災害に襲われる。